なんか普通の何もない広場になってるような感じですね。やっぱ無料なんでまあまあしょうがないとは思いますけど、こんな感じでこっちの方がダムになってて、ちょっと水の音が結構すごいですけど、こんな感じになってますね。ここら辺がベンチになってますね。まあ見ればわかるんですけど、こういう感じですかね。で結構草が生えたままになってるんでちょっとあれなんですけど、さすがにどのキャンプ場も直火や禁止になってるんで、さすがにここのキャンプ場は直火でしてる人はなんかいなさそうな、そういった跡がないんで、ちゃんと利用されてる方が綺麗に使ってるような感じですね。キャンプのテントを張る練習をやったりとかやるのももしかしたらいいかもしれないですね。ライダーツーリングしながらキャンプしてる人とか、こういったところ結構良さそうですよね。はい、ちょっと奥の方にもちょっと広場があるんで、そちらの方にちょっと行ってみたいと思います。すごい山の中なんですけど、こっちの上の方から下ってきて、で先ほど行った広場がこっちの方で、もう一つこっちの方に広場があります。とりあえずそっちの方に行きます。すごい秋とか来たらすごい良さそうだけど、キャンプしてる人いますね。こちらの方がこういう感じになってる。あそこにキャンプされてる方いるんで、こっちがもしかしたら本当の広場になってるような感じかもしれないですね。でこっちの方が水道場になってる感じがしますね。ここに水道ありますね。水道とりあえず使えるかやってみましょうか。一応水道やっぱ出ますね。ダムの近くなんですけど、ダムの近くだからこそ出るのかな。一応使えますね、水道。こういう感じになってて、あっちの方にもキャンプをされてる方がいますね。なんかすごいベテラン感が満載の方々。やっぱりここベテランの人が多いんですかね。ちょっとあんまり映さないようにあっちの広場の方をちょっと映していきたい。こちらがキャンプ場のだいたい端の方ですね。こういう感じでめちゃくちゃ広いんですけどね。あそこに貼られてますね。でこの辺一帯が全てキャンプ場になってますね。他の方にベンチがあるような。こっちの方の広場とだいたいどれぐらいですかね。奥の方が150メーターぐらいありますかね。150メーターぐらいあって、でこっちの奥の方がおそらく150メーターぐらいあるような感じですね。こんな感じですね。さすがにちょっと初心者がガチガチでキャンプをやるっていう
ような場所じゃないかな。まあ無料なんで、もうここ周りが全然何もないとこなんで、ちょっとそこら辺は初心者向けじゃないかもしれないですけど、